皆さんこんにちは、ぬのです。今回はこちらのリクエストのいただいたこちらの小よりを使って5分間でくしゃみ何回できるかチャレンジイエーイというのをリクエストをいただいたので、今回はリクエストにいただいてやっていきたいと思います。では早速やっていきます。GO! 今回は小よりが、主役なんですけど、5分間じゃ、ちょっとね、一回やってみたんだけど、長すぎたので、5分間やめて、2分間にしていただきたいと思います。ごめん、5分間にさせていただきたかった。本当にすいません。本当に2分間にしていただきたいと思います。では早速やっていきます。GO! はい、じゃあ早速やっていきます。よーい、スタート。入るからね。全然来ない。なんで一回。2回目。切れた。3回目。急いで作り直さなきゃ。5回目。6回目。8回目。なりました。はい。ということで今回は、私は2分間で8回できまーす。イエーイ。みっともないですね。ちょっと、はい。ちょっと今ちょっと、くしゃみしなかった。目が疲れちゃった。小指使ってくしゃみすると、めっちゃ鼻の奥、ここら辺がめっちゃ痛くなって風邪気味になって鼻声になっちゃうんですね。今鼻声なんですけど、風邪ひいてるから、すごく鼻声で、はい。ってことで今回は、小指を使って、小指を使って2分間でくしゃみが何回できるかっていうのをやってみました。リクエストをしていただき誠にありがとうございます。もしよかったら、これやってもらいたいなと思ったらリクエストお願いします。今、質問コーナーを募集しているので、コメント欄にぜひ書いてください。ではまた、皆さん、チャンネル登録お願いします。グッドボタンもよろしくね。じゃあねー。